NTT 西日本ミュージックカフェ。ここまでは NTT 西日本大分支店の提供でお送りしました。ラジオネームクーヤンさんは、はい。今日は家内の誕生日です。はい。感謝を込めて焚き火料理でスペアリブのワイン煮込みを作ろうと思っています。写真付きで送ってくださってるんですけど、薪でね、本格的な焚き火料理ですよこれ。すごいこれ。ねえ、スペアリブのワイン煮込み、手が込んでますね。ね奥さんの喜ぶ顔がね、目に浮かびますよ。え。お誕生日おめでとうおめでとうごございます。ざいます。その他にも子供は風の子元